10周年も派手にいくぜ。豪華じゃ同窓会スペシャル。うわいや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 同窓会でございます。同窓会スペシャルなんですね今回ね。今日同窓会だったのこれ、うん、らしいぞ。楽しそう。あのギャラの出る同窓会マジか。最高だな。俺取材って聞いてきたんだけど、ね、ちょっととりあえず一回酒出してもらって、ね、酒が必要だよ、ね、同窓会ならね。同窓会はまず乾杯から入らない。そうだよね。ヨウダ君にちょっと乾杯の温度とかもらってさ、俺がする長えぞ長えぞとか長い長くない下手だぞ下手だぞってみんなで揃って撮影ができたことがとても嬉しくて、10年の歴史を感じたよ。めちゃくちゃ臭かったんだ。襟がもう立たない。こんなんだったアイブだよ。今年何色みたいな。どうします。悪いとか悪いとか何やってた細貝は。本当に細貝もその説はすいませんでした。派手に行くぜ。豪快レッドキャプテンマーベラス役の小沢亮太です。よろしくお願いします。いや、これ大丈夫だって言うのやめて。よろしくお願いします。大丈夫かな。あ、まだ見せてきよう。はい、いや、大丈夫。ギンギンに行くぜ。豪快シルバー怒りが役の池田純也です。どーんと行くぜ。豪快グリーンどんどっこいよ役の清水和樹です。よろしくお願いします。派手に参ります。豪快ピンクアイムドファミリー役の小池由衣です。よろしくお願いします。あんまりこう久々感がないなんか初日でしたね、うん、すぐオースみたいな感じで終わってね、うん、だからなんかみんないつも通りな感じで入って、ただみんなのことを見てちょっとやっぱ大人になったなとか思いながらこうふてなんだろう浸ってたな一人で。まあ、びっくりするぐらいみんな変わんないからね、うん、関係性とかっていう部分だよね。人として変わらないというかそんな感じがスッと入ったよね。うん、まあ、なんか変なすごくめっちゃ変わってるやつ来てたらあ面白くなったみたいな思うけど、ユージェンがめちゃくちゃなってるとかね、すごい金髪ジョーめっちゃ髪短いとかね。そうそうスポーツガリアンみたいなさ面白いよね。そんなことはなかった、うん、なかった。声変わりしてるやつもいなかったしね、うん、そうもうしねえわ。しねえわ。身長伸びてるやつもいなかったし、いなかった、ね、なんかほんとタイムスリープしたのかぐらい、なんか結構自分の中ではあんまりなんだろう 10年経ったみたいなのがなくて、会った瞬間それまでは結構ちょっと緊張してたんですけど、何、いやでも俺10年経ったなって実感した部分があったの。何、さみんなでそれこそ初日で揃ってさ、うん、あの地下で編集するシーンの撮影したじゃん、あの時にさこうみんなでさこう装具ボックスのさ、うんうんうんね、こう靴とかアクセサリーとかが入ってるところでこうみんなでこうやってガチャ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 、ね、自分たちつけんだよねこうやってね。そうやるじゃないですか、うん、もうそのアクセサリー類がもう錆びてたり、ね、剥げてたり腐ってたりね。腐ってた。いやでも僕あの革のなんかこうブレスレットみたいな革が腐ってめちゃくちゃ臭かったんですよ。ここには俺ねやっぱで10年の歴史を感じたよ。そうね、だからそう小物とかにね、小物がねやっぱりやっぱさ当時さこうバンダイさんだったり小道具さんに作ってもらったものじゃん、だから今回やっぱさ新しいのっていうよりもやっぱ当時のものをまた使うわけじゃん。俺なんかコンパスみたいなのつけてんじゃん。つけてた、うん、シルバーの、うん、つけてたじゃん銀色のやつ、俺茶色だったから。ブロンズになった。え、私ネックレス金だ、銀だったじゃん、うん、金にあれ全部黒になった。黒ずんじゃった。黒、真っ黒になった。あ、本当に。ジュンヤの携帯もね、そうそう、あの携帯変身した時さ、変身携帯がぶっ壊れてて唯一テイク重ねたの。バッキンバッキン、バッキンバッキン、全然変身できねえ。そう、蓋が取れる、蓋が取れるみたいな。いや、開けたら取れるんですよ。めっちゃ優しくやっても取れるんですよ。僕らはね、変わってないですよ、10年年か経っても、ね、みんな頑張って見た目もね維持してるだろうし、ね、こうパッとあってこうパッて仲良く話せる関係性は変わってないですけど、装具がボロボロすぎたっていう。10年ものだからね。10年ものってとんでもないよ、うん、スーツもさみんな着てさ、アップ用アクション用って一応あるわけじゃない、うん、で僕らアップ用をさもちろん着てるのにさ、アップ用ですらさ肘とかバッキバキに割れてる。わかるわかる。あと襟がくたってた。あなかなか立たない。そう、ね、あれが一番物語ってるよね。10年を襟がもう立たない。なんか10年前なんかこんな感じだったのになんか今回なんかケーキなくなって。やっぱねそこはね感じるよね、歴史をね、歴史感じる、ね、人よりもやっぱり物の方がね
ケアもしてなかっただろうし、そりゃそうだよ、使わないじゃん、使わないからね一応取っておいただけだね一応取った意味だもんね私さ、その日結構虫に刺されみたいなのできてて、ダニですか、ね、ダニですいたんじゃないそのレギュレーションがもちろんね、勝負さんもねやってくれてるとは思うけど、やっぱ全てはやりきれないからねすごいいたけどね、虫がきっといたんですよ。でも減らしてくれたんですよ、勝負さんが残りの1割ぐらいが刺されたんですよ、1割まあ10年経つといろんなことがありますねっていう話ですね。そうですね、見た目的ああ、純也はだいぶパンプアップしたよね、衣装合わせの時ジャケット入らねえとかっつっていやもうマジで隣にいたからめっちゃ面白くていや来たんすよ、その当時の衣装を着たらもうなんかこんなんだったね本気出したら行くぞみたいな、ケンシロウになるんだ、多分あのこうしたらここはバーンってセミの脱皮みたいに、みたいに なるよっていうぐらいパンパンで、で唯一僕がそのレギュラー衣装をそのこのラインのところで切ってもらって、中にゴムを入れてもらって、あのもうないんですよ当時の衣装だし、でバンダイさんでも出してたんだけどその在庫ももうなくて、まあ、フリーサイズだったしね、もともとね、でだからで撮影用のやつは一応僕を採寸して作ってくれていて、でそのバンダイ用のやつがあるはず、どっかに倉庫とかにとかって言っていっぱい探してもらったんですけど、結局在庫もなくて見つからなかった。あ、そうなんだ。あ、それでちゃんと作ってもらったんだ。で、そう、一緒、あ、作ってもらったっていうか、そのパツパツだったやつを伸ばしてもらったよね、切ってゴム入れてもらって、まあ、ただゴム入れてもらっただけだからパツパツは変わんないのよく見てください、あの6人揃いのところ僕あの腕ここまでしかいかないでもなんかポジティブに変わっててよかったわそうだね、ボヨンボヨンのブヨンブヨンになったら嫌だもん、ね、ちゃんとパンプアップしてたからね、ブクブクになって入らないとかはね、あれだけどね、髪の毛も一番変わったよね、髪の毛確かに、ね、今何みたいな、今はもう何って感じだもんね、巻いちゃってるからアイムだよそうだよねまあでもほら初期のアイムこのぐらいの初期のアイムっていうか、ガイはねやっぱ唯一地球人の設定だったから、まあまあまあ、こう髪型の変更が唯一許されてたじゃん、うん、確かに確かに、まあ、撮影中もね徐々に変化してたし、そうだね、俺らはほら変わらないから宇宙人だってそのまま生まれてきたわけですよ、そうだよ、スポポンとこの世にね生を授かった時点であれだったそういう設定なのいやでもだって博士いきなりなんか黒髪とかになったらすごくない、確かに一番大変だったのが俺イジス、確かに、だって頭の頭皮傷んでたもん、皮膚が傷んでたもんね、そうだよ、マジレンジャーの時だよ、すっごいすっげーだもん、最初で最後、りょうたくんと二人で泊まりロケ行った時だよ、もうこっから汗なのかなって思ってんの海だった怖い怖い、もう怖いわ、それはそれは怖いわ、よかったあったよ、頭皮荒れて元気でよかった、元気でよかった、よかったよ、話したい、もしかして今もうこれ被ってるかもしれない、バカ野郎かぶり物やん、かぶり物まだ地毛だよ5時間かかりますけど大丈夫ですか確かに確かにいくらでも喋れるもんな、いくらでも1から51まで順番に行きましょうかぐらいじゃあ今いない子たちの話で行った方がいいのかな、俺らというより、なんかね、ジョーがあのシド先輩と最後戦うみたいなのじゃない、あれの撮影前にね、なんか俺勇気にねちょっと相談って言われてね、3日間ぐらい勇気の家に泊まってね、ずっと台本の読み合わせをしてたのを覚えてる、あー、そんなことあったんだ、やってた、なんかどうすればいいかなとかって悩んでて、かわいいなと、すごいすごいいやもう今さもうあんな寝ちゃってた、そういう立ち位置になりがちだよね私もメイン会の時これどうしたらいいかなって相談してた、そうだよね、聞いてたね、うん、その話ね、ちょっと1回もされてないされてない、変えるわけないもん俺たちが変えるわけないだろそうだな、で僕ちょっとだけその年は下なんですけど、経歴長いでしょ、経歴がねちょっと長い分、ね、他の作品でやってたこととかもあったから、まあそういうのでこう、まあとはいえ全然ペーペーですけど、なんかこう伝えられることは伝えてみたいな、なんか5回じゃない時ってもう缶詰みたいなもんだからさ、人生が、そうだね、ここでしか一緒にいなかったもんね、確かにね、話せる人少なかったよね、それは、そうね、ビューギーったら俺、真剣ジャー会の方が結構、あ、俺いないんだよ、真剣、あ、そうだね、ガイまだ入ってきてる、そうだ、まだいなかったわ、そのジョーがまだこうあの残虐に囚われててマーベラスに助けられるっていう会、真
賢者で初めて坂本浩一監督とやった回でね、あそこまでアクションやったの初めてだったかなっていう回で、あそこ結構、あとあのマベちゃんがほらバリゾーグに切られて裸にされてさ、裸あーちょっと弁当食いすぎて太ってた時だ。そうそう白米多いんだわ東映の弁当。あ、東映さんにはいつも感謝してます。あの回結構印象深いかもね。庭持ちで初めてだったしね、庭持ちっていうのも。それ何話ぐらい？あれが11、12かな。それがさっき言ってた背中合わせで。そうかそうか、そうそうそう、背中合わせで。印象的だった。あの回結構印象深いかも。なんかねアクション多かったわね。そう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 。部下はなんだろうな。部下はね、部下はそれこそあれじゃない。まあそう、まあ、でも俺の話になっちゃうからね。そうなるとほら、博士とねルカがこう入れ替わるっていう回がねあったんですけど、大体ね特撮1年やってると1回はあるんですね。そうそうそう、絶対今年何色みたいな。今年はどれとどれが入れ替わるのかなみたいな。で僕らの時はねこう黄色と緑だったんですけど、僕らの時はねこう性別も違ったんで、確かにあれはね女性はスカートだもんね。そう、変身は真央ちゃんとこうとりあえず一回自分たちが本当台本上入れ替わってるんですけど、入れ替わらずセリフを読んでみるっていうのをひたすらやって、え博士だってこれどうやって飲むみたいな、いや博士、うん、そうだなこうだなみたいなっていうの、あオッケーオッケーっていうのを入れ替えてやってみるとか。入れ替えか、やってた、ずっとやってた二人で。あれ大変だったな。僕たちは融合したの。あ、うちは融合したんだ。融合したの。え、こちらも融合しましたよね、クリスマスの。違う、クリスマスは僕が作った。あれ鍵だけ。あ、そうなんだ。鍵だけ融合した。怒り以外がここはあれだよね、なんか DVD かなんかでやつ。そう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 だ、合体したの。やってたよね。したもん俺。そうで、ここだけ茶髪にしてさ、なんか半分だけレッドで半分だけシルバーみたいなのってさ。あったー。そんなことしてたんだ。そうなんですよ。いろいろ融合、ちょっと面白いね、これ融合話。そうだね。逆にあれじゃない？やったことあんのここだけど、アイムとジョーだけないんじゃない？なんか変わるとかあれするとか。ジュンヤだってほら俺とさ、ワルになっちゃうとかやったじゃん。喧嘩してね。そうそうそう。あったあったあった。で俺入れ替わったりもしたでしょ。であれなやってるでしょ。でアイムだけやってないんだ。だからか。え？だから。だから。だから。いやでもな、アイムはやっぱあれがあってから、七変化があったから、ね、あーそっかね。暴れ会ね、暴れ会だよね、暴れ七変化すごかったもんな、あれ逮捕しますとか言って、あれ監督誰？あれ監督誰？あれ竹本さんじゃないの？竹本さんな気がするな。あれ誰だっけ？竹本さんじゃなかったっけ？いや俺もそ想像だと竹本さんだと思う。俺もうイメージでは竹本さん大好きだもんな。竹本さんじゃなかったっけ？そんな気がするでも。そんな気がするんだがちょっと覚えてない。だって暴れピンクのあの衣装着せるのだって竹本さんだけだじゃないですか。竹本さんだっけな。違った。でも竹本さんの時って絶対にハーフアップが決まりなの。だからそれより、いやでもほらあれさ髪型とかも全部変えてたからちょっとわかんない、ね。まあね、でもメインの時はポニーテールだったじゃん。だからもしかしたら違ったかも。違ったかも。違うっけ。まあ、だからハーフアップの時はこれ竹本さんの回だじゃなかったら加藤さんかも。あー中澤さんでも中澤さんでもない、ね、でも渡辺さんって可能性は渡辺さんでもなかった気がするな。ないと思う。そこじゃない気がするな。加藤さんか。暴れピンクあれ面白かったよな。なんか暴れんじゃってこう変身するときにこう面がこうギャーってなってバンってなるじゃん。豚なんだよね、確かに。ブヒーってなるもんね。みんなさ、恐竜がガーってなってるんだけど。そっか。あれ、おもろかったよな。いやでさ、なぜかさ、全部終わった後、本編終わった後にさ、なんか、アイムの七変化のスチルがこう、パンって出てきてさ、コスプレの一枚絵みたいな。ラストシーン、なんか。キラキラってなったよね。そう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 。あれとかにだいぶちょっと俺は恐怖を感じた。ちょっとだいぶ偏ってる。誤解じゃそういう番組違うよ。可愛かったよ。可愛かったけど狂気を感じた。あね、泣き始めたらきりないね。そうだね。いくらでも話せる。話せるね。私にみんなさ、ポッケとかに虫のおもちゃ入れまくってたでしょ。それは別に悪いと思ってない。悪いと思ってない。謝る必要ないし。あれ結構疲れてる時に出て大声出したんだよ私。よかったじゃん元気出て。ねえ、いや僕は今僕全然関係ない。虫も入れた覚えもないしね僕は。トンネルはいっぱいしたけど
敗した記憶はあるけど、あの和樹にあのバナナを持っててって言われて、今撮影入るからって、でバナナ持ってたの、ね、そうしたらメイキング入ってたから、それにクエン酸同時置いてあったじゃん。あれをもう死ぬほど大量にもうこれ以上つかないぐらいつけて、はいって言って、みんなちょっと頭おかしくなった。そうだね、寝てなかったんで。そうギャバンの時が、だから映画もあって、だから映画ギャバンあって、本編のラインがあって、後楽園があって、で本編も2本走ってたんだね。走ってた、走ってた。だから4本かぶりみたいな状態だったんで、あの時がやばかったね。やばかった、やばかった。なんかしたいと。で2週間勇気いなくなったりとかして。そんないなくなったっけ、あいつ。いなかったよ。そうだよ、みんなたまにいなくなった。いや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 、そうそう、みんないなくなってないでしょ。だって僕あのファイナルライブツアーの最終日40度で出てきたから。その前日休んでるし、まあ、1日いなくなったりするの結構まちまち。インフレね、あったもんしね。花粉でしょ。おったしね。花粉で病院連れてかれてるし。俺ジンマシン、ジンマシンあった。あと北海道の飛行機いなかった。その説はすいませんでした。すいませんでした、北海道。あ、そうだ、遅刻したわ。あるある、まあみんなあるよ。そう、みんなある。みんな謝る必要ないんですよ。ないです。威嚇ってジンマシン。そうそう、ライキングがもう顔真っ赤になっちゃってさ、本当のレッドになったんだよ。今日は中止ですみたいな言われて、アレルギー出ちゃった。アレルギー出ちゃった。あったね。ちょっとみんな謝り合おうか、謝らないかにしよう。まあ何かしらはやり合ってるし、誰も覚えてないし、誰も気にしてない。何も気にしてない。あったね。もうだ10回ぐらい俺勇気の家迎えに行ってるからね。来なくて。あれ椅子にブロッコリーが刺さってたのって、あれ俺。椅子にブロッコリー。勇気のね、勇気の自転車俺がやったやつね。カズキんちにさ、なんか朝迎えに行った時にさ、なんかシャワー浴びてたのかなんかでさ、生まれたままの姿で、びっちょびちょでさ、なんか廊下に転がってるのさ。あと、その勇気迎えに行ってたじゃん。俺、勇気起きれなかったら困るからさ、俺、勇気にさ、合鍵もらってたの。で、本当にやばかったら起こしに来てって言って、うん、俺、何回か言ってんだけど、最終的に俺、その鍵どうしたのか覚えてない。返してないかもしれないね、もしかして。返したっけな、あれ、思って。ちょっとなんかいただいてる、ちょっと、ものがございまして、ちょっと。紙だ。代読させていただきます。何密告とか、なんか。すいません。悲しいやつ。じゃあ、ちょっと。いやー、感慨深いですし、豪快じゃ決まるまでエキストラとして映画やドラマに参加していた自分を考えると、あ、地球を守る人として選ばれたんだと、ブルーに決まりましたと言われた日は忘れられない。まだ事務所にすら所属してなかったから。あれから10年、いろいろなことが自分にも世界にもあったし、豪快じゃでデビューしてから7年8年経つまではずっと悔しい、苦しい、このままじゃダメだと自分を責めたり、ちょびっとです、これはいいかも、うまくいったかもと楽しめるようになってきたのはここ 2、3年。それでもまだまだまだと自分に対して思う。ただ10年経ってまた集まってみんなの顔を見て変身して、ただただ今までに全てに感謝しかなかった。ああ生きてる、俺生きれてると、という山田裕貴からのお手紙をいただいておりました。すごい。お前らになんか来るのかなと思ったこっちで、こっちで完全に言わせたのね、言わされたのね。単純に僕も今これを開くまで何が書いてるかは知らないもの、見てなかったの。いや、なんかてっきりね、そうそうそう、なんか感動する話かなんかだと思ったら、うん、皆様にでした。山田さん、わざわざね、お忙しい中お手紙ありがとうございますよ。本当に僕たちには一言もなかった。なかったね。なかった。で、次は次よ。次はえ持ってないの。持ってない。あ、何、もう一人。あ、一枚した。一枚しかないのか。一枚しか手に入らなかったか。しかなかったか。何やってた、細貝は。本当に細貝もいた。細貝もいたわ。電話したら電話で、そうだもんね。電話室で電話室で、まあ、10年経って、まあ、またこうしてみんなと一緒に一つの作品を作れて、まあ、それだけでも感慨深いんですけれども、やっぱりこの豪快じゃという作品ですごくこう、まあ、自分たちにとって大切なこう一部というか、本当にこう思い入れ深い、そして多分これからも宝物になるであろう、大切な作品を、まあ、またこうしてお届けすることができて、とても幸せに思います。またね、機会があればいつだって戻ってくる気持ちでおりますので、まあ、まずは今回のこの天豪会社存分に楽しんでいただければと思います。よろしくお願いします。10周年、
や本当に当時撮影してた当時もそういう話をしていて、実際にこの10年経ってみてみんなと会って、なんか本当なんていうかちょっとこう胸がジーンとするというか、すごい懐かしいなっていうのと、10年経って集まれてみんなでちゃんとこう集まれてよかったなっていう喜びと、で作品自体もなんだろう、その10周年のこう10年の思いを結構みんな込めて撮影をしたので、ぜひ楽しんでもらえると思うので、まあ、一度じゃなく二度三度と見ていただけたら嬉しいです。ゴーカイジャーですね、当時もなんかね、あーゴーカイジャーだとか、あーゴーカイジャー見てるよとかね、たくさんの方にね声かけていただいたんですけど、今これ10年経って、えゴーカイジャーやるの、え映画やるのっていうのを、こう今一緒に仕事をする人とか、まあ、一緒にお酒を飲む人たちが当時見てましたっていう子供たちが、小学生だった子たちが今一緒に仕事したり一緒にお酒飲んだりするんですよ。その子たちがもううわーっつって、え絶対見に行きますって言ってくれる、このねありがたみ、この10年経っても忘れられてないんだとか、今でもこんなに喜んでもらえるんだ、あ自分ってこんなに素晴らしい作品に携われてたんだっていうのをこう改めて、実感させていただいた素晴らしい作品でした。撮影はもちろんね、みんなでね力を合わせて素敵な作品になっていますんで、ぜひぜひ皆さん劇場でご覧ください。ゴーカイジャー10周年ということで、まずゴーカイジャーみんなで揃って撮影ができたことがとても嬉しくて、それで映画を1本やれるっていう、僕たちだけでっていうのがとてもまず幸せでした。撮影中もみんなでこういろんな人に、僕はいろんな人に絡んで、あこうやって接してたなとかいろいろ思い出して、なんか懐かしさを思いつつ、多分見てくれてる人も10年前も見てくれてる人も懐かしさを思い出してくれてるし、新しい公開場を初めて見る方も楽しめるような作品になってると思うので、ぜひぜひ皆さん見に来てください。行っちゃうんだよ、本当に。多分監督もそうですし、中澤監督もそうですし、脚本の荒川さんもそうですし、昔からお世話になってるスタッフさん、そしてキャストのみんな、ね、でやっぱりこうやるのとか応援してくれている人たちがいたからこそできた映画だと思うので、10年越しの思いの詰まった作品になってると思うので、ぜひぜひ楽しみに、楽しんでくれたら嬉しい限りです。よろしくお願いします。天狗会じゃ見てね。10年の月日が奴らを変えた。変わっちまったな、てめえもこの星の奴らも。天狗会じゃ、公営ギャンブルとして運営されるスーパー戦隊、人は皆己の利益だけを追求していた。豪快ガレオンは沈んだよ。私にはもう必要ないから。もはやこの星の人々はあなたを必要としていない。勝負しませんか、あなたのレンジャーキーをかけて。変わってしまったのは地球の人間か、それとも宇宙海賊か。今もこの星に守る価値はあるのでしょうか。マーベラスさんはこの星を守りたくないんですか。天狗カイジャー11月12日期間限定上映決定。お前は俺の知っているマーベラスなのか。